月始めにやりたいドラム式掃除。定期的に掃除しないと電気代が上がったり、カビや雑菌の温床に。まず乾燥フィルターを外し、濡らしたキッチンペーパーで拭いていく。狭い隙間は爪楊枝を使えばきれいにできる。洗剤ケースと排水フィルターは大きなゴミを取り、ハイターをかけ5分放置してからこする。水で流せばピッカピカ。ゴムパッキンも濡らしたキッチンペーパーで拭いていく。放置しがちなここに汚れが溜まってるから忘れずにやろう。本体はホームリセットで拭き上げる。二度拭き不要でしっかり除菌。最後に洗濯槽クリーナーを入れて標準コースで回せばおしまい。保存してやってみて。